日目は別府スタートで、おはようございます。天草方面目指します。台風からそうそう、もうキャンプ諦めましたもうこれ秋、でも天草でキャンプできるのはキャンプでもいいよある程度風はあるからね。大丈夫でしょう。いや、天草でキャンプできても次の日に帰れるかよ次の日に起きてその後帰れるかが問題なわけ今日はできるとは思うよ風は強いわな、でもな。朝帰れるかっていう不安があるから。朝の撤収がだるいね。ああ、びちゃびちゃかいね初心者がおるよ、どっかあれヤマハに抜かれた人じゃねあれヤマハに負けるハーレーだ。このレースお願いしませんよ行く大丈夫よ。ハーレーは早いけん前にヤマハがいますからねもうすごいっす。リッターバイクやけんね4倍違いますからねBM に抜かされるけどねハーレーの負けっぱなしはいかんよお全部抜く気やな、そっから滑りそうやな、これ。雨のこの降り始め気持ち悪い。ジュルっていきそう、なんかこの路面なんか気持ち悪い路面や。まっすぐね。うんうん。これ左行ったら昨日の道です。そう、志高湖に行くよ。はい、なんか踏んだ。はい、帰るかな、帰る。あ、そうか、来てないとか。来てないです。なんか逆に寒くなってきた。ちょっとカメラを避難しよう。もうカメラ避難せんとこれやばい。カメラ回ってるよ。シャイやシャイなんか田舎のおじちゃんみたいな感じで静止画じゃないとどうって言うの動画だから動画って固まるかいね乾いてるめっちゃ嬉しい。最高やね。いや、いい感じででも逃げてきたね、別府から別府から逃げましたいやー、逃げ切った。もう晴れてるし、ここ風がすごいかもしれない楽しみ
ここに来てやる。風がね。やばいやばい。これやばいね。さっきの橋としてこの横が低かったよね。あれはボーンいったら自分落ちるよね、あれ。あれやべえよ。声が遅れて来るよ。